歴史は繰り返すと言いますが、で、中国と日本が太平洋戦争の直前の春の状態に共に危険なうちにドンパチが、中国と日本でドンパチが始まることはほぼないと思います。結局、中国が台湾にちょっかいを出すというのを何らかしら止めようとした国というのは、すげえ面倒なことになりますよという見せしめの役割というのを日本は自分から手を挙げて取りに行きました。もともと中国とアメリカというのは関税競争をして、中国に対しての関税上げるっていうのがアメリカのトランプ大統領がやって、中国も対抗してあげるわっていうのをやって、関税上げまくり競争をやった結果、アメリカは負けました。なので、関税を下げるというのをやりました。で、実際関税でいくと今、日本の方が高いんじゃないかな、中国より。っていう感じで、中国を敵に回しても一国で戦ったとしても勝てないよねっていうのがあって、なので中国包囲網を作るのであれば、アメリカとかヨーロッパとか南米とかが中国さんそれは良くないですよっていうので、各国協調して中国包囲網、例えば中国に対して一斉に関税を上げるとか、中国から一斉に輸入をしないとか、あとレアメタルとかも中国から買わないで他の国が買いますというのを一斉にやるとかであれば、中国を締め上げることが可能なんですけど、残念ながらアメリカが手を引いた状態で、日本は一人で中国とチキンレース始めたんですよ。で、ヨーロッパは今様子見をしています。なので、中国がレアメタル日本に売らないよって言ったとしても、他の国は買うから売り上げ下がらんよねっていうのがあって、日本はドローンの作るのを推進してきますとかって言い出したんですけど、1時間以上飛ぶドローンというのは、中国というのは軍事用としてみなしていて、なので、1月の5日に出た軍事用に使えるダブルユースのものの輸出というのは制限しますよの中に、1時間以上飛べるドローンというのも制限項目に入ってると言われてるんですよ。なので、1月7日にドローンこれから増やしますって言ってるけど、残念ながら日本はドローンというのは良くないものであるってガンガン規制しまくったので、ホビー用が全く育たなかったんですよ。ホビー用と産業用っていうので、産業用をやりたいって言ってるんだけど、ホビー用と産業用というのは一緒なんですよ。ホビー用で作ったものの性能が高いやつが産業用になるだけで、産業用だけ作ったとしても売り上げがそんな伸びなくて、ホビー用でまず売り上げを作り、その中で超いいやつというのが産業用で使われるなんですけど、ホビー用というのはいろんな規制があって作れなくして、産業用だけ伸ばそうって言っても、まあそうならないよねっていうね。でね、実際ね、DJI のね、精度めちゃくちゃいいんですよ。それは世界中に売れていて、研究開発費というのを使って中国はずっと技術を開発してるので、で、昔日本ってヘリのラジコンとかっていうのは結構日本が、京商さんとかが世界シェアを持ってたんですけど、残念ながら日本はドローン的なものを規制するという方向になって、ヘリのラジコンっていうのもなかなかもう飛ばせられなくなってしまったっていうのがあって、自分で自分の首を絞めてるんですよね。っていうことをやり続けてるので、なかなか厳しいんじゃないかなとは思うんですけど、とはいえ別に戦争まで発展するかというとそうでもなくて、単純に見せしめとして日本が苦しい状態になって、こうなりたくないんだったら中国がやることにケチつけんなよっていうのになって、他の国も日本みたいになりたくないよねっていう状況に今進んでます。なので、中国は民主主義ではないんですよ。なので、習近平さんが自分の任期を増やすために、台湾取らないんだったら、任期切れの習近平さんが任期伸ばす必要ないよねってなっちゃうので、なので習近平さんは台湾取るが、習近平さんの人生にとって超大事なことなんですよ。これロシアのプーチン大統領もそうで、本来の任期が決まってたにもかかわらず、ウクライナを取るっていうのをやることによって任期を伸ばす。で、これで任期切れて、プーチン大統領じゃなくなっちゃうと、多分いろんな犯罪行為によって収監されてしまうんですよ。なのでそれが嫌なので、もうひたすらウクライナ戦争は勝つしかない。続けるしかない。なので、ウクライナとロシアの戦争って終わらせたいよねってトランプ大統領とかも思ってるんですけど、残念ながらプーチン大統領が終わらせる気がないんですよね。絶対的に勝つ、もしくはずっと続けるがプーチンさんの最適解なんですよ。で、習近平さんの場合は台湾を取る。で、これが武力で取るなのかどうかは別にそんな重要じゃなくて、経済的な形で中国の言いなりになるか、台湾側からもう負けましたっていう何らかしらの宣言をもらうのかわかんないですけど、何かが欲しいと。台湾の富が欲しいとか、台湾の中の中国政府であるというのを世界中に言いたいとかではなくて、中国の人たちが習近平は台湾を取ったよねと思ってくれればそれで良いなんですよ。なので、
他の国が間に入ってこない。で、台湾も孤立してる。なので、台湾としても私たちは中国の一部ですって言わせれば、それでいいよねっていう形で、血を流すつもりも多分ないと思うんですよね、習近平さんは。っていうところだと思うので、外国である日本と中国がドンパチをするかっていうと、そうではないんじゃないかなというふうには思ってるんですけど、ただベネズエラみたいなことが起きちゃうとか、イスラエルとガザみたいなことが起きちゃうとか、ロシアの人たちがウクライナの村の人を虐殺するとかっていうのが、やっぱり合理的ではないことが起こる時代なんですよ。なので合理的な判断を超える可能性があるので、大国がその力を発揮しているというこの状況において、大国を敵に回すというのは、結果として損するんじゃないかなと思いますけどね。アメリカも中国を敵に回しちゃダメなんですよ。多分一般的な状況でいくと、今でいくとアメリカがベネズエラを侵攻して大統領夫妻を拉致しましたっていうのがあったりとか、ちょっと前だとイスラエルがガザ地区に対して侵攻しましたとか、あともうロシアがウクライナに対して侵攻しましたっていうのがあるんですけど、ある程度攻撃力を持っているところが他国を攻撃したとしても、国際社会はそれを止めないよねっていうのが結構明確になってしまったので、中国が台湾にやったとしても、多分国際社会は非難のコメントはすれど、実行力を持って何らかしら防ぐというのはやらないだろうなっていう状況ではあると思うんですよね。これ国際社会の話で、一般社会の話もそうで、僕たびたび万引きしたことありますっていうのを結構言ってるんですよ。未成年の頃からタバコ吸ってますとか、酒飲んでますとかも言ってるんですけど、そういうやつだからしょうがないよねっていうので、割とスルーされていて、でもこれがじゃあ、22、3歳の女性アイドルが未成年の時にタバコ吸ってましたとか、酒飲んでましたっていうと、多分芸能界的に消されちゃうと思うんですよ。登録者数多い人とかっていうのも、やらかして高顔無知なままでも生き残ってる人っていうのが多くて、オックスフォード大学が日本のインフルエンサーランキングみたいなのを出したんですけど、その1位がひろゆきってやつで、他にもなんか堀江貴文さんとかいたりしてみたいな感じで、やっぱりなんかやらかしてるやつが結局その影響力あるよねっていうことになっちゃうんですよね。やらかさない人っていうのがいるはずなんですけど、やらかさない人の場合は1回でもやらかしてしまうといなくなってしまうんですよ。やらかしても居座るタイプの僕みたいな人っていうのが残り続け、清廉潔白ですっていう人はちょっとしたことをやらかして消えてしまうっていうのがあって、やったもん勝ちっていうのが社会の中でもそうだし、国際社会でもそうだしっていう状況になってるんですよね。日本でも何らかしらの悪いことをした人がドバイに逃げたりっていうのがちょこちょこあると思うんですけど、ガーシーさんが強制送還みたいなことになったんで帰ってきたんですけど、あれはすごい珍しい例で、日本で何らかしらの犯罪やってドバイにそのまま居続けてますっていう人結構ザラにいるんですよね。なのでそういう意味でいくと結構やったもん勝ちの社会になってしまってるよねっていう。あとね、人によるんですよね。大悟さんとかは不倫してるんだけど許されて、他に不倫してるけど全く許されない芸能人の人が見たりして、割となんかやらかしたもの勝ちという言い方が正しいのかどうかわからないですけど、少なくともやらかしたことに対してペナルティというのがあまり発動しなくなってしまったよねっていう。たまにやらかしたことに対してのペナルティは発動するんですけど、発動しない例っていうのが結構増えちゃってるのと、僕みたいなやらかし系の人がちょっとでもいいことするといい人に見えてしまうっていうのがあって、もともとやらかさない真面目な人は評価されず、やらかした人がちょっといいことすると評価されるみたいな。なので、本来であれば全くやらかさない人というのが正しいんですけど、全くやらかさない人というのはなぜか評価されないっていう、微妙な社会になりつつあるんですよね。不倫は外野は関係ないっていう考え方もあるんですけど、日本の場合は好感度を維持しようとすると、不倫をしちゃった人はもうアウトですってことになっちゃうっていう。はい。なのでね、なかなか高校生がいじめしてましたとかっていうの動画が出回って叩かれてとか、1年に1回ぐらいちょこちょこあるんですけど、やらかした未成年が叩かれてとか、あれも結局その後じゃあ人生どうなるかっていうと、別になんか特にペナルティもなくってなっちゃうんですよね。2チャンネルっていうサイトやってた人とかが損害賠償請求の判決あったのに、結果としてそれに対して払ってないけども、なんか特にペナルティもないっていう感じで、やらかしがちの時代になってしまっているっていうのが、いい悪いは別にして、それを止める構造がないっていうことだと思うんですよね。イスラエルを止める構造もないし、アメリカを止める構造もないし、ロシアも止める構造もないと。
っていうのは果たしてどうなのって思うんですけど、でももうそういう社会だよねっていうのを受け入れるしかないっていうね。はい。ご視聴ありがとうございます。今回の動画はこちらからの切り抜きになります。ひろゆき LINE スタンプ好評発売中です。概要欄に購入リンクがあるので、そちらから購入できます。よろしくお願いします。